新トリロジーは40代50代からの健康を心と体とスパイスのスペシャリストがちょっと変わった角度からお伝えするチャンネルです。お気軽に楽しんでください。バックが観覧車で、いやすごい、ね、ここは葛西臨海公園。葛西臨海公園の今日は、ね、さっき呼吸の井上先生の呼吸の講習というか練習をで、その後の呼吸についてプラスしていろいろお話を伺いたくて、それで今撮影しているところですけど、野口君なんか質問はありますか？ちょっとじゃあ今日のやったもののこう全体的な話をそうね、とりあえず聞かせてもらいましょうか。今日やったナディショーダナプラナヤマというのは、呼吸法にもいろんな呼吸法があって、割と強い呼吸もあるんですよね。フッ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 って強く吐いたりするような呼吸もありますし、そうするとすごい人によっては血圧がすごい上がってしまったりとか、ちょっとこの血管に負担がかかるリスクも、あるといえばあるので、そのいろいろある呼吸法の中では今日のナディショーダナプラナヤマというのはすごくマイルドで、交感神経にも副交感神経にもアプローチする呼吸法なので、すごく誰でもやれるし、どこでもやれるし、気が上がった時にやると少し下げてくれるし、下がった時にやれば少し上げてくれるしという効果も期待できる、とてもいい呼吸法なのかなと思います。で、もともと呼吸っていうのはすごい繊細なので、本来はちゃんとした先生について習いましょうっていうのがもともとの教え方なんですけど、今は情報がすごいね、ネットとかにも出ているので、いろんな呼吸法をいろんな人が紹介しているので、ちょっとやってみたいなっていうのがあれば、ぜひまずはやっていただきたいなと思います。あとはヨガの練習のもう大前提っていうのは継続すること、アビヤーサ継続してバイラーギャ欲を手放す。で、呼吸法もすごく繊細なので、回数をやらないと多分なんだかよくわからないと思うので、1日本当に3分ぐらいでもいいので呼吸法やっていくといいんじゃないかなと思います。寝てね、起きた時とか、眠る前っていう話ですよね。そうですね。起きた直後が一番ヨガのどんな練習もいいと思います。で、それは寝た直後なので、頭の中がまずクリアになっているんですよね。で、街もすごく静かでノイズがないので、自分の内側にすごく集中がしやすいんですよね。なので別にヨガではなくても、例えばお坊さんたちも朝すごく早く座禅を組みますし、スーラム教のコーランとかも朝5時ぐらいに皆さん唱えていらっしゃいますよね。この朝の時間ってやっぱり多分本当にクリアで、自分に向き合うのに、精神的なことをやるのにいい時間なのかなと思いますけど、ナディショーダナプラナヤマに関しては夜寝る前もものすごくよくて、ちょっとその考え事すごいしてしまって寝つけない時とか、スッと意外と寝れたりしますね。整うんですよね、自律神経が。なのでとってもいいと思います。やっぱ片鼻ずつ。そうそう、片鼻でもいいですし、両鼻の呼吸法ももちろんたくさんあって、でアシュタンガヨガでやるウジャイプラナヤマありますよね。音を出していつもみんなが練習してる、あれもすごく寝る前とかもよくて、ゆっくりやる、音も均一に立ってるようにする、どっかで強くなったりしないで、細くというか長く均一に吸って吐いてっていう感じでやっていくとすごく落ち着きますね。いろんな呼吸法がやり方によって夜でもすごくいいと思いますし、あと日中でもね、ちょっとその時間が空いたからやろうっていうやり方もいいと思います。動かしながらやってもいいんですよね。歩きながらでもねいいと思います。もともとはヨガの8子則ってやりましたよね。最初はこういうことやった方がいい、やらない方がいいっていう道徳的な教えがあって、
そして呼吸法をやって体法体も整えて、だんだんそれで集中が深まって瞑想に近づいていくっていうのをやりましたけど、もともとのヨガの修行者たちっていうのは山にこもって何年も師匠についてヨガを学んでいたんですね、大昔は。師匠から弟子にこう秘伝のヨガの奥義を口頭で伝える門外不出みたいな、そういうものだったらしいんですけれども、今はね一般的にそれがもっといろんな人に広くこの素晴らしいヨガの教えを伝えたいということで、アシュタンガヨガもすごいシステム化されて、で世界に広まったんですね。でなのでアシュタンガヨガでは呼吸法をしながら体位法ポーズもとって、そして目線を決めて集中も深めてっていういろんなこの段階が一気にできるように作られた近代のヨガなんですよね。なので近代のヨガはヨガのポーズを取りながら呼吸にも意識を向けて、その8段階の何段階かをこう一緒に練習していくっていう形になります。でアシュタンガヨガで言えばもう動きと呼吸を連動させていくのがもうアシュタンガヨガなので、すごく大雑把に言えば吸いながら手を上げて吐きながら手を下ろすのもアシュタンガヨガと言えます。そうだから動きながらやるのもすごくいいですね。今度やりましょうね、それをね。歩きながらもちょっとやってみたいですね。すごくいいと思います。なんかその歩く自分のリズムと呼吸のリズムをうまく合わせてやって、こうすると気持ちいいかなとかっていう風にやるのもいいと思いますし、なんか歩くのもノリがよくなりそうですね。落ち着くんじゃないの？アクティブに。アクティブ。いいね。でもランニングとかもそうですよね。絶対ランニングの人たちって呼吸のリズムがあってランニングのリズムがありますよね。だからそういうイメージでウォーキングとか普通に歩くっていうのもやっていくといいのかな。ね。確かに走るとかそれぐらいアクティブになると呼吸は意識するけど、ね、普通の時って多分みんな本当に呼吸意識していないから、やっぱ呼吸ってすごく大切になるから、ね、いつでもなんかこう向き合い呼吸をちゃんと意識できるっていうのは非常に大切なことだと思う。本当にそうですね。ね、特に集中しちゃうと呼吸止まっちゃう人って多いから。私自分でそのヨガ始めて思ったのは、今伊勢くんが言ったみたいに日常生活で自分の呼吸をふと観察すると本当に浅いんですよ。本当に特に例えば電車乗ってる時間なんかもすごい呼吸が浅い、人混み歩いてる時とかも浅いなと思って、特に都会で生活しているとどうしてもなんかそうなってしまうのかななんて思って、だから意識的にやっぱり深い呼吸をするとか呼吸に意識を向けるっていうのは大事なのかなと思いました。確かにね、何かの時にこうちょっと意識するっていうかね、トイレで座った時はちょっと呼吸に目を向けようじゃないけど、トイレの空気良くないけど、ね、電車で座った携帯してんじゃなくてね。そう。あとそれからもう本当携帯見たらまず呼吸に目を向けようじゃないけど、ね、そういう癖をつけとくのはいいことなのかもしれないね。すごくいいと思います。逆にこういう緑が多いところとか自然が豊かなところに行くと自然に呼吸もねすごいリラックスしたりとか、あと深呼吸したくなったりもしますよね。そうですね。海とかもそうですね。海について海着いた自然とこう深い感じになってます。なります。でなんかやっぱり海っていいななんか後から思ったよね。それとやっぱ呼吸も関係してるのかもしれないです。かもしれないですね。深い呼吸ができるというね。